皆さん、こんばんにちは。そして、いらっしゃいます。はい、安田くんいきです。というわけで、ゴーストリコンブライクポイント。やってくぜ、ブライクポイント。まあ、スカルさんを救出、ここから脱出するところで終わりましたが、脱出すっぞ。ヘリで逃げよっかな。あれ、なんか、じゃあどうだ。ゴースト VS センティネルって映画みたいだな。かっこよくやってやろう。くそ、ここで待ってて。 OK。 一体ターゲットを確認。目視。黙りなさい。見つかっちゃった。あそこにいるか。気を抜くな。敵がいるはずだ。いただき。クソ、エイムすぎ。いただき。大丈夫か、オタコン。オタコン。飛べますか、これ。乗ったな。ずらかるわよ。くそ、何がどうなってる。ジョサイアはあんな奴じゃなかったはずだ。くそ、あのままじゃ殺されていた。今ここで楽にしてやろうか。私を、いや、あいつらだ。あいつらが島を占拠して私の会社を乗っ取ったんだ。私は味方だよ。なら、なぜ輸送艦を沈めた。あれは、あの船は島からドローンを持ち出していたんだ。核爆弾を超える兵器になりかねないドローンだよ。阻止しなければならなかった。死傷者がいる。乗組員が数人死んだそうだ。他に選択肢がなかったんだ。数週間前、彼らは南アジアでドローンの実地試験を行い、誤って民間人を殺害した。前もや民間人を殺してる。今度は島を占拠してきた。あの輸送艦を沈めるしかなかったんだ。なんだと。お前のドローンの性能は知ってる。何人かの民間人がボートで島を出ようとするのを見た。そんな、どうなったんだ。うまくはいかなかった。フォックスとハーモニーは助かったかな。そんなことになるなんて。今はどこへ向かってる。エレオン。その洞窟にホームステッダーが避難してる。フォックスもそこだ。エレオンへようこそ。アタコン、エグザーラ。よし、ただいまー。なんだ。なんだ。ジェイス・スケルだ。スケルテックの CEO。 誰かは分かってる。隣人だもんな。うん、近所付き合いはしとくべきだったな。誤解してた。てっきり交流したくなかったのかと。でも会えて嬉しいよ。
ああ、フォックスが言っていた通りスケルではなかったようだ。ウォーカーだ。奴らはドローンを止められるスケルを狙ってる。で、そいつをここに連れてきた。ならウルブスに渡すか。そっちの方がマシだ。チェイス。ああ、ハーモニー、大丈夫？怪我は？大丈夫。会いたかった。もう一緒だよね、ハーモニー。それはまだ。待つ。いいでしょ、ジェイスがいてもいいよね。あ、分かった分かったよ。いてくれていい。やった。パソコンの準備しよう。まずありがとう。みんなのために全力を尽くすよ。約束だ。一体何台のコンピューターを準備するつもりだ。そういえばフォックスが見せたいものがあると。なんで？ハーモニーショーか。ここの暮らしは楽しいか？多分ね。なんだか原始人の暮らしみたいだけど、動物はすごいし、マリアが石で火を起こす方法を教えてくれた。学ぶのはいいことだ。うん、でもマリアの焼くチキンはガムみたいなの。絶対電子レンジがあった方がいいわ。あとゲームも。ジェイスとはいつから知り合い？どうなんだ。いつだろう、ゼロ歳から。お互いに教え合いっこしたの。プログラミングとお菓子作り。そうなんだ。ジェイススケルが菓子を？何を作った？ただのクッキー。カリフォルニアにいた時はパパが生地をよく買ってたの。そうか。アウロアではどこで遊んでるんだ？いい？リバティには映画館があるのよ。あとビーチだってね。もういいでしょ、忙しいの。すいません。わかったよ。じゃあまたな。じゃあな。邪魔したな。なんだそれ。ちょっとかわいそうになっちゃったじゃん。すいません。朝9時起き。じゃあ、じゃあやっていこうかな。ゴーストウォーはね、みんな強すぎて話になんねえから。いたいた、親父、フォックスの親父。フォックス、見せたいものがあるらしいな。ジェイス。仕方かい？なんでそんなおじいちゃんみたい。信じてくれてありがとう。別にこいつを信じたわけじゃない。それより見せたいものとは？重要なことだ。見せたいもの。車内にいる人間がスマートグラスで撮影した映像を送ってくれたんだ。スマホじゃねえの。あらら、スケルティック。じゃあ待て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 。今黙って座っていろ。助けて。黙れ。待ってな。誰が撮ってんだこれ。痛い目見ずに済んだもん。え？こいつをワンダーランドに連れて行く。ワンダーランド。
から手を汚す中間管理職はありがたいだろ。トラック早くしろ。ギャーギャーわめくな。パーティーの日に泣いてる童貞みたいな客はいらないんだ。早く乗れ。どういう意味？私は単純だ。君は協力すると約束した。私は約束を破られるのが嫌いだ。なぜ雇った？そのつもりはマイルズだよ。政府とのパイプ役、彼に勧められた。本当に？なんでここだけ口ばかりなんだ。ああいう経営者は嫌いだ。あ、君は違ったけどね。なぜピーター・マイルズが？ああ、研究所が何者かに爆破されたんだ。それで武装ドローンの開発に踏み切った。マイルズに投資されて警備システムオメガを作った。オメガシステム。それで連中を止めようとしたら乗っ取られたわけか。まずは人々を島から避難させ増援を呼ぶ必要があるな。それの実現を考えてた。よし、さすがジェイス。ドローン制御プログラムの穴を見つけた。なんだこのおっさんたち。今はウイルスを作っている。こいつでドローンを掌握できる。それで脱出できるんだな。ああ、手を貸してほしい。ウイルス。味方が島に来れるのなら手を貸そう。ありがとう、ノマド。作業場を準備している。来てくれ、話をしたい。話をしよう。もう最高だ。これまではただの情けないやつで、要するに胃がムカムカしてたのに脂っこいものが食べたかったりしたけど、今は最高の気分だ。やる気満々。やってやるぞ。どういうテンション？やってください。ワンダーランドっていうのは楽園じゃなさそうだな。少なくとも。ここが作業場？オフィスみてえだな。ユースケル、スケルトン、よし、スケル、計画を聞かせてくれ。ドローン制御プログラムの穴をつけば、島の警戒網を構築しているドローンを一区画分ダッシュできる。でもうちの主任エンジニアがいないと。それからプログラムのバックドアを塞がれないようにする必要がある。開発中の最先端 AI もなきゃダメだ。つうことは、うわ、いっぱいあんね。 AI についてよ。第2章の終わり、第2章だったんだ。AI についてだ。第1章は何だったんだ。ドローンを奪うには AI にドローン制御プログラムを乗っ取ってもらう必要がある。 AI は複合施設の一大プロジェクトだ。その施設はダークウッド島にある。ドークウッド、その島にいるセンティネルの規模はわかるか？ああ、兵士も監視もかなりいる。なるほど。それでどうやったらその AI が手に入る？クリスティーナ・クロムエルを探してくれ。以前主任コンピューター科学者のグレイス・マドックスが問題を起こした時、AI 部門のトップを引き継いだのが彼女だった。クリスティー・クロ。マドックスも優秀だが、彼女はあの AI を知り尽くしている。そうか、なるほど。ああ、あれが C2 さん。クロムウェルさん。バックドア
プログラムっていうのはよ。ドローンプログラムをどうすればいい？バックドアを塞がれないようにしてほしい。そのことはストーンも知っている。私もプログラマーチームに修正させていた。あの動画の人たちだ。ああ、そうだ。それを再開させるつもりか。彼らを解放する。思い当たる場所は？研究所にチームのサーバーが置いてある。作業を完了させないためにもサーバーを破壊した方がいい。分かった。物理的にフォーラマデラ、フォーラマデラ誰ですの？エンジニアについて教えてくれ。フォーラマデラ、うちのドローン専門家だ。彼女なしでこのプログラムは書けなかった。まだ島にいるはずだが居場所がわからないんだ。追われているのか？わからない。彼女が住んでいた場所は知ってるが。そこに行ってみよう。まあいねえだろうがな。じゃあやってくか。カールチザン、誰？もはや誰だかわからん。結構遠いな。まずはここに行ってみよう。クロムウェルさんをと捕まえてみるか。こっちか。うわ遠いな。よし来たな。あそこなんだ。うわー絶対いるわ、敵が。よし来たぜ。到着。いるか？クリスティーナ・クロムエルを探してる。彼女の居場所はわかるか？これしか知らない。助かった。ありがとう。オーマイガッ、オーマイガッ。なるほど。けー学者の企みならブレイクが気づいたはずだ。これはまた別物だろう。カネル。よいちょ、よいちょ。家族がいるの。おるすか。そこにお宝ある。くー忍ぶぜ。ああこういうのやると黙っちゃうよね。お宝発見。
あ、スナイパー。スナイパーあんまいらねえな。そこの資料を取り忘れている。ごめんね。外出禁止令だと。くぅ。あちゃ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 あ。ちょっと待ってね、ドローンで。下見て。よし、OK。ああ、やっちまったぜ。増援だと。空支援だと、ふざけるんじゃ。よし。いて。よし。残念。待つか。よし。いないよ。だったら場合がいい。いないよー、おじさんいないよー。くぅ、あっちなのよねー。いただき。よしよし。よいしょ。
ケイ。ヘルメット剥がし。よし。ちぇー、いやー、いっぱいいる。ジョガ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 。中にいるってこと。残念。落ち着け落ち着け。お宝お宝。よいしょ。上のはスキルポイントか。上にもあるな。だよ。なんだ。急に出てくるんじゃない。ドンバジやったらやばいな。いっぱい書類があんな、ここ。めんどくさ。アイテム回収。あ、この人がクロムさん。ちょっと待って。ここ入れない。入れ。クロムさんをやる前に、ちょっと、いろいろとやるか。なんだ。すいませんね。ここはクリアだ。よっ。外か。あいつなんだ。特殊部隊か。なんだったんだ。
お、なんだこりゃ。会議室みたい。あれ、あったあったあった。よし。マドックスの訓練。どうも。クリスティーナ・クロムエル博士か。俺はノマド。アウロアで墜落したヘリに乗っていた兵士だ。ジェイス・スケルに協力している。生きてたの？よかった。アヤナ・ピューリの放送が怖かったから。彼は大丈夫？ああ、アウロアから民間人を脱出させるために動いてる。あんたの力を貸してくれ。ならこの島から出ないと。センティネルで働いてる元警官のイアン・ブレイク、奴が島を固く閉ざしてる。私たちを守るための監視ドローンが今じゃ監視役よ。まさに見るだけで殺せてしまう。まさに情報時代における力だな。ええ、それに見ることなく殺されてしまうことだってある。とにかくジェイスはドローンをある程度無力化できれば島の人々を脱出させられると考えている。 AI がいるのね。そうだ、その通り。前にセキュリティチームがシステムの安全性をテストしたの。その報告書を持ってきてくれたら AI をハッキングする突破口がわかるわ。どうせ修正済みだろう。うん、それはないと思う。ここは地球で最も進んだ場所だけど、手続きは万国共通で遅いの。アルキメダスホールに行ってみて。そのデータセンターに報告書があるはずよ。報告書？いや、結構めんどっちいな、これ。あ、でもこの敷地内なんだ。かぁ、なんてこったい。情報を集めろ。だったらこっから出て、他の塔に向かう。ぞ。スイミングを楽しんでいるぜ。ピタゴラス法。ピタゴラス法あるかな。異常はない。中には誰もいないか。オッケー。回収。何？どういうこと？あ、これが掲示板。よし、下にいる。気をつけよう。あれは別の塔、別の建物だ。ここだな。よし。いただき。叫びを上げたくなければ PC のパスワードを教えろ。教えなさい。もう一個、うん、いいか、一度しか聞かないぞ。ウォーカーはどこだ？知っていることはもう全部話した。そうか。おやすみ。
るぜ。ほらよ、残念。いや、よし、オッケー。したら C2 に追いに行きましょう。ダーン。なんなんだあれ、くそ。よし、え、なんや。狂ってきてんねん。だー、バイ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 。よいしょ。拳銃。どっから撃ってんだ。え、どこだ。待て待て待て、どこやねん。どう？またなのか。何が起きてる？何が？すまない、本当すまない。ああ、私は研究者で実験結果をずっと分析してるんだが、原因がさっぱりなんだ。何を作ろうとしてる？抽象画か？いや、だがスケールセキュリティ研究開発センターから届いた塗料のせいかもしれないな。ドローンの動きがおかしくなるんだ。ルートを見失ったり、壁に突っ込んだり。この1時間で10台は失ってる。それは大変だな。塗料の本来の目的は何だ？それは、そうだな。少なくともこれじゃない。塗料だからな。デザインを良くするためのものだ。だが、ドローンが反応するマーカーにもなるはずだった。とにかく、向こうの連中が間違えたんだ。この状況を作り出せるなら、俺の役には立ちそうだ。塗料はスケールセキュリティ研究開発センターから届いたと言ったな。ああ。このドローンがまだ試作品だったのかどうか。試作品。飛ぶから、ほっといてくれ。切れられた。基本切れられるっていう。あ、ちょっと。クロウェルさーん。前回のハッキングは自動セキュリティネットワークが食い止めたみたいだ。サイバーセキュリティは専門分野じゃないんだけど、そうね、ネットワークを無力化することはできるはず。またハッキングか。私はね。あなたは撃って爆発させる感じかしら。楽しくなりそうだ。その通り。うえい。
通信センターのシステムに USB を差し込んでくれれば AI はこっちでダウンロードできるわ。けどブレイクもバカではないから私たちのセキュリティ網を使ってる。ダウンロードの間だけでいい。ネットワークを無力化できないか。なんで？え、できるわ。山頂のアンテナを破壊すれば字幕が出なかった。ダークウッド島のネットワークを遅らせて時間を稼げる。あとは有線ケーブルね。海岸沿いの洞窟の中にあるんだけど、ケーブルを切断できれば AI をダウンロードできるようになるはずよ。待っててくれ。なんとかする。自信満々って感じね。じゃあマップ上に示した場所で落ち合いましょう。頑張って。どうもよしよしよし。はい、じゃあまあ今回はねこの辺にしときます。クロエさんの依頼まだあるみたいだけど、ああ写真？へえ。いろいろあるみたいだね。出すぎ出すぎ。ああ、いっぱいあるな。3キロ。一番地球園のでもさ、1キロか。はい。それでは、今回この辺にしておきます。それではまたのご来店お待ちしております。バイバイ。